いびきを止めたい人必見。横向き寝のすごい効果とは？寝る向きを横向きに変えるだけでいびきを軽減できるかも。横向き寝がいびきを防ぐ理由。仰向きだと舌が喉に打ち込みやすく気道が狭くなる。横向きだと気道が開いて呼吸がスムーズに。いびきの音が軽減されてさらに深い眠りを得やすくなります。今日から実践。抱き枕を使って体を固